chance. Bonne chance. はい、いい練習もできてるし、すごく調子いいです。4月はいいパフォーマンスができると思います。はい、今日公園というか外で練習させてもらいましたけども、よく練習されるんですか、この場所で。そうですね、週3、4回はここでやってます。はい、そうです。マンツーマン。前回の、梅原選手の試合から、ある程度時間はありましたけど、この試合を終えて取り組んだこととか、何か新しく始めたこととかってもありますか？そうですね、自分の悪い部分がこう修正できてきたかなっていうのはありますね。あとはもうちょっとこう体の使い方をうまくこうトレーニングしてきたので、はい、いいパフォーマンスは間違いなくできると思います。体の使い方っていうのは具体的にこう、連動ですね。はい。バンの連動を中心にトレーニングしてきました。結構そういったトレーニングやってみて、普段のジムワークとかミットとかスパイルやってても変化というのは感じますか？はい。やっぱり威力が変わりましたね。ケイジ選手が対戦で、向こう、階級上げてからヘビー級でもないですけど、改めて彼の印象というのはいかがですか？そうですね、若くて勢いもあってガンガン前に来るっていうイメージなんですけど、でもレベルの違いを見せたいと思います。スカイツリーのイベントの2ラウンドで金を取っていただきましたけど、はい、それは今もこのシミュレーションは変わらないですか？変わらないです。
言える範囲でどんな感じの試合で最後に見られて、いや、そこはもう試合見てほしいです。もうそのぐらいこうしっかり自分が KO するイメージとか、はい、ビジョンっていうのはもう出来上がってます。できてます。まあ、うまくハマってほしいですけど。小泉さんって今年の最初の試合だと思いますし、はい、この後の K-1 は埼玉スーパーアリーナの大会が行われますけど、まあ、今年の、まあ、こういう試合をしていきたいとか、今年こんな1年したいとか、どんなことがありますか？やっぱりあのヘビー級トーナメントがまだやってないので、そこを宮田さんに開催してもらって、この初代新生 K-1 のベルトを取りたいと思います。前回の大会で上原選手が小泉選手に、まあ、外れましたけど、まあ、あの試合に何か感じることがありますか？そうですね、まあ上原君ともスパーしてて結構知ってるんで、まあ、もうちょっと蹴ってほしかったですね。全然勝てたんじゃないかなと思います。私はバイブリ選手、まあ、ヘビー級統合というか強さしますけど、やっぱりもっと例えば小林選手を含めてちゃんと力を出せば勝っていけるというか、はい、攻撃できるという、そういった手応えもありますか？もちろんあります。今年一発目の試合でもあるし、4月代々木は最後の大会でもあるので、ここは豪快に倒して盛り上げたいと思います。おっす。